にちは。お疲れ様です。おばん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 、ビブスを着てったのになんで俺が着ないといけないのなんて言ってくるかとか。おばんざーい。本日は横浜 FC のクラブハウス練習場に来ております。バンドとしてはワクワクしておりますが、バンドだけじゃちょっと足りないなということで、特別なゲストをお迎えしました。どうぞ案内してくれるゲストの方です。 OB の久保達彦さんです。おばんざいどうですか、おばんざい2回目の出演ですけど、あの時結構ビールとかも行きましたが、今日は練習見るだけですから飲めないですよ。いいですか、頑張るよ。いろいろ見ながらちょっと達さんにいろいろ話を聞くので教えてください。はいはい、それでは練習場に行ってみたいと思います。おばんざいおばんざいバーン。バーンバーン。今日はちょっと何すか、サンダルじゃないんじゃないですかこれ。どうしたんですかこれ。いや練習場やけどさ、サンダルじゃダメやあじゃない。いやどうなん、その辺はちょっとあれなんですか。いや嫁が言ったけどさ奥さんさすがっすね。そう今日サンダルで来るんかなとちょっと楽しみにしてたんですけどヴィッセルの13番ですから、私の後の後ぐらいかな後の後の後です、後の後の後の13番。今何番？今50番です。50番。僕らと数さんと中村俊介が一緒にピッチにいて、その外に久保達がいるという。サッカーファンからしたら30年前のファンからすれば、達さん、このフォワード結構結構フィジカルいるんですよ。うん、なんかいろんな練習あるな。マッチポイント、約束もね、約束もなるわい。繋ぎながら前を見ると、やっていけ、さあ、久保、グッチャー、グッボーイ、チャーマー、グッボーイ、はい。タッサンの練習見に行こうかと、タッサン、違うと向こうは単なるパス練習やから、こっちの近くの練習を見たいということなんで、こちら実践的です。はい、ブラジル人はあれ試合出てる、全然怪我結構してて、うん、でも能力はすっごい高いです。足も速いし豪快ではあります、ね、どうですか、タツさん。どうなんだ分からんことはないでしょ。フリーマン2人か。え、フリーマン2人か。フリーマン2人っすよ。はい、僕お母さんやってますよ。行きます。トリカゴじゃない。え、トリカゴじゃない。ああ、トリカゴっすね。結構やな、指導者っぽい雰囲気。寡黙で結構見て、それで結構やっぱ事細かく見て結構判断してる。言葉少ないけど
で。おばんざいですか。おばんざい屋知ってる。知ってますよ、それ。ほんと見てますよ。うせやん。全部じゃないですけど。いよいよ、ありがとう。確認させていただいてます。おばんざい。はい、ありがとうございます。ありがとう、ありがとう。いや、僕ですか。よろしくお願いします。おばんざい屋。はい。おばんざい屋知ってます。知ってます。ニュースでは見てます。ニュース？はい。ニュースにたまに出てきますよ。もう今こっち来て何年？今3年ですね。3年目です。どう？もう慣れたの？はい。横浜なんで、神戸で似てるじゃないですか。ああ、確かにね。今何歳になったの？今年で31になります。31？ はい。体は？この前怪我しちゃったんで、初めて。へえ。離れは、離れ始めたので30歳超えたらあるんかなっていうのは言われてたんで。あ、そう。ビビってますけど。へえ。もう一回締め直してます。いつまででも走れそうな雰囲気やけどね。それ特徴なんで、それなくなったらもうダメなんで。なるほどね。しっかり走ります。まあこっからってことやね。じゃあ30歳からですね。じゃあおばんざいちょっと頼みますよ。はい、チャンネル登録します。チャンネル登録してください。ありがとうございます。ありがとうございます。どうも。はい、ありがとうございます。どうべしおみ。はい、同じ名前の人いるよね、甲府に。いいよね。あれとかどうなの。僕はちょっとややこしいなと。ヴェルディ育ち。はい。ヴェルディの時よく解説してたな。あ、そうなんですね。うん。神戸ではそんなに試合絡めなかったんですけど、まあこっち来て、うん、まあ今試合に絡めてるんでね、まあ、充実してるかなと思います。いいよね。はい。うん。試合出てやっぱり改めて試合出るって大事だなと思いました。うん、あー、 YouTube とか知ってる。おばんざい。おっ、なんすか。おばんざいの、おばんざいのステッカーですから。ありがとうございます。まあどうせ捨てられると思いますけど。捨てられると思いますけど。おばんざい。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。ハロー、ハロー。 My name is バンド。バンド、バンド、バンドさん。はい、バンドさん。コンフンさん。コンフン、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 ちゃん、コンフンちゃん、くん、コンフン君。ベトナム、ベトナム、ベトナムです。インベトナム。日本代表。あ、日本代表。トシエ。あ、トシエ。トシエ。トシエ。ベトナム。トシエ。コーチ？コーチ。マイフレンド。バンド、バンド。バンド。ユーセイ。トシエ。ベトナム行った？ベトナム。ダナン。ダナン。ダナン。グッド。グッド、グッド、グッド。どんなん、グッシティ。グッシティ。うん。シー。ホテル、グッド。リゾート。リゾート。リゾート。ジャパン、ジャパン。グッド。はい、バリーグッド。フットボール。フットボール、グッド。スタディアム、グッド。ベトナムない。ノーグッド、ノーグッド。ダナン、ノーグッド。あ、ダナン、ノーグッド。ダナン。ノーグッド。ノーグッド。頑張って。万歳。Thank you. Come. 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 万歳屋という YouTube。 あ、知らないですね。いや、なんかたまに見ることあります。え？よろしくお願いします。はい。どうですか、今年は。ドリブルでゴール決めましたけど。はい。充実したシーズンを送らせてもらってるますし、いろんな経験ある選手の中から練習できているので、と自分にとってはいい環境で練習させてもらっています。母さんも来てるし。はい、今は特にそうですね、朝早くからトレーニングもしてらっしゃるので。へえ。そういう姿見たら僕もやっぱ足りないなっていうのは感じます。ねえ、コーチには中村俊介さんもいるし、はい、いますし、本当いいアドバイスくれるんで。え、どんなアドバイスくれるの。それは試合中もハーフタイムも練習でもそうですけど、うん、自分の特徴を生かしたプレーをどんどんしてほしいっていうのと、うん、まあ、俊さん目線でこういろんな選択肢をくれるので、へ、そこから自分でうまく吸収してやってる感じですね。いいですね。はい。J1 は？は自分は初です。初。今年は。どう？J2 と J1 は違う？まあそれもちろん全然違いますし、まあ、最初の試合とか特にそう感じました、ね。へ、うん、寄せだったり、うん、試合中のもう集中を切らせないところだったり、へ、なかなか流れも一つのプレーで変わらないところだったり。なるほど。っていうのは感じます。頑張って。はい。ぜひ。ありがとうございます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 。俺のね。はいはい。俺のこと知ってる？あ、はい。もう鳥栖にいらっしゃったんですよ、ね。僕あの鳥栖のユースなんで。あ、中1ぐらい、ね。そうなの？鳥栖のユース？はい。弁護士目指してるんですよ。二刀流やね。そうですね。それ
弁護士試験を受けるってこと、学校にまず行くってこと。まあ、いや、自分で予備校のオンラインなんですけど、それで勉強して試験を受ける感じで、うん、あれ出した弁護士っぽいよね。いやいや、全然ポルトガル、はい、どうでした。サッカー に、うん、に打ち込む環境としても最高な、へえ、はい、半年でも良かった。そうですね、やっぱ行かないと分かんないこともあるので、オランダのアーゼットとかとやらせてもらって、やっぱ本当にこれがサッカーなんで。菅原選手いたんちゃう。いました、マッチアップ、ね、はい、マッチアップした、はい、左と右で。そうですね、へえ、まあ、まだあんまり出れてないんで、まあ、まあ、ここからちょっと信頼しっかり勝ち取って、まあ、アピールしていきたいですね。頑張ってください、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。あんまあれせん方がいいでしょ、これ。あんまそらん方がいいでしょ。体幹をしっかり止めて、もう上半身のとこだけで、すごいね、マジで強い。足止める、膝止める、腰止める、上足だけ。あ、もうこれきついわ。力、もうこれぐらいからきついわ。足動けへんようになるわ今も思い切ってやった方がいいよすぐ終わっちゃうから。まあでも代表目指してるやろ、はい、な。で、俺東京の時結構好きやったけどな、完全したんやと思って。でもその決断は俺すごいいいなと思ったの。あ、本当っすか。うん、だってさ、なんかレンタル行ってさ、ちょいちょいやるよりもさ。そうなんですよ、うん、がっつり行った方がいいやん。払ってくれるし、うん、もう一セットやった方がいいんじゃん。いや、もうありがとう。マジ間違えた。でかい俺のタケシ。早い早い早い。ありがとうございます。やってくれるんですか。おばんおばんおばん、おばんおばんざい、おばんおばん、おばんおばんざい、おばん、もう一回最高っすね。監督です。50歳、知ってる俺の YouTube。 いや見てないけど、うん、話は聞いて。なんで見てないの。え、時間がない分析してください、これ分析。おばんざい。2000年2001年、コンサドーレの時に監督が岡田さんで、キャプテンが夏夏さんで、副キャプテンが野々村チェアマンで、その時のコーチ筑波からそのまま。そうそうそう、でしょ。鍛えられたね、不満をね、どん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 やっぱりぶちまけてくるしね若いコーチ選手のストレスをどう発散させるかとか、うん、なぜバンちゃんはビビスを着てって言ったのに、なんで俺が着ないといけないのなんて言ってくるかとかそんなこと言ってた。言ってたね。鮮明に覚えてるのが、ミーティングで暗くして俺が寝てもうて、後で怒られたって。お母さんに。そのことあったっけ。うん、寝るようなミーティングする方が悪いんやつって。そういうタイプだね。そういうタイプ、そういうタイプ。でもまあそこでね、うん、寝させないように時間ちょっと短くするかとかね、テーマに絞ってやるかってやっぱり考えるようになるし、うん、っていうことはあれですね、それがあったから今。そうそう、今がある、今がある。そうそうそう僕バンド様のおかげですよ。いやいや、監督やらせてもらいたいと。よく言いますわ。でも札幌でも結構だから、あの後やったもんね、アカデミーのあれでしょ。アカデミーで12年半やって、うん、まあ、そこから2015年に野々村社長で監督に途中からやらせてもらって、うん、でも同い年でさ、社長と監督ってまたこれまた変な感じやん。昨日も俺あったよ。あ、本当。チェアマンに。でも時々心配してなのか、うん、チェアマンとしてなのか、試合見に来てくれて、うんうん、なんか応援してくれるから。連絡は？連絡は何かあった時におめでとうとか、頑張ってとか。岡田さんは？岡田さんは1年に1回か2回、どっかいい選手いないとか。俺岡田さん結構ね、最近誰やったっけな、ゆずきさんとか、最近グリあったのとかを写真撮って、その写真だけ岡田さんに送る。へぇ、うん、じゃあ岡田さん、お、なになるよなとか。岡田チルドレンやもんね。ね、うん、まあでもそのね、経験があって、うん、札幌で昇格したりとかできたと思うしね。まあ、うん、俺もそうだし、ののも含めて、うん、やっぱりあの時の成功体験っていうのが
2016年の昇格につながって選手がやっぱり気持ちよくというか一つになってやれるような成功体験を2000年と2001年してるでしょ。俺も若い時にいい経験させてもらったなと思ってるから。嬉しいですね、こうやってちょっと丸くなったの。え体が心が心本当昔に比べるとやっぱり人とぶつかるのは減ってきたの。減った、ぶつかるつもりはないね、うん、その自分が思うこととかこうそういうと言ってるだけやから。でもそれが相手からしたらそれがこうぶつかってきてると思われるからさ、うんうんうん、そんな意識全然ないんやけど。言ってるでも選手の最後の方で話してても落ち着いたなっていう感じはあったけどね、うんうん、若いうちはさ自分がチームをどうするかしか考えてなかったからさ、うんうんうん、逆に若い時はそれが必要だしね、うんうん。でも監督になったら今そんな YouTube の監督とかはしてるんよね、うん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 、YouTube のサッカーチームね、うんうんうん、やっぱこの一人で20人ぐらいだけど、うん、見るとか、うん、コミュニケーション取るとか、うん、めっちゃ大変やと思う。そうですよ、すごいでしょ。それに合ってる人と、うん、そこが楽しいと思える人かどうかだよね。自分が楽しんでるかっていうと楽しめてんのかなっていつも自問自答はするんだけど。へー、うん、さすがやな。いやいや達観してますね。ありがとう。ベストイレブン組んでほしいですよ。入りそうない。へぇー、誰がやっぱどうなって怒られるみたいな。確かに。ブラジル代表でもないのに。